サヌマは、茨城県下妻市にある周囲6キロメートル、面積55ヘクタール、満水時の水深約3メートルの農業用ため池、茨城百景にも選定されている。また、2010年3月25日に、サヌマ湖として農林水産省のため池百選に選定された。江戸時代中期頃の新田開発施策の推進により、一度、干拓され、 神殿となるが、その後深刻な水不足が続いた。干拓から60年後、周辺の農民による、サヌーマ復活の願いが聞き入れられ、再びため池となる。現在は、サヌーマ下流域1800ヘクタールの水田の灌えに用いられる、サヌーマ周辺の空中写真。1990年撮影の3枚を、合成作成。国土交通省国土地理院地図。 空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成。秋、冬はカモ類の絶好の生息地であり、小ガモマガモカルガモがよく見られ、オナガガモヒドリガモ、オカヨシガモも時々見ることができる。また、ゲンゴローブナオイカワタモロコトンが生息する。周辺は、サヌマ広域公園として整備され、サヌマの地形や自然を生かして、スポーツ、水生植物、遊歩道、 沼のゾーンに分けられており、スポーツや散策などが行える。中でも、観王園は公園を代表する桜の園で5ヘクタールを超える敷地内には、約50種類350本の桜が植えられており、また、6月には2万9000本の花あやが花を咲かせる。かつてプールもあったが、赤字や老朽化などの理由で2018年をもって廃止となった。南岸には、 観光物産販売所やカフェレストランを備えた下妻市観光交流センター散歩の駅産三佐沼がある。佐沼の東岸と西岸は佐沼大橋で結ばれ、橋は西岸が2つに分かれた Y 字型をしている。橋中央には飛翔像が置かれ、像の足元からは同様、ふるさとやご当地ソング、佐沼屋曲が流れる。 橋中央の飛翔像三方の駅さん三佐沼下記の佐沼三ビーチ営業期間中は関鉄パープルバスの直行バスが運行されていた佐沼湖佐沼湖域公園ありがとうございます